まあけどみんなからしたらさ、今日俺10万かけたけど、10万でもうわやばって思うか、ギャンブルに。待って、俺今日10万かけたんか、バカじゃか。おい、ちょ、思い出させんな、俺10万かけたんか今日俺。おい、これ10回やったら100万負けるぞ俺。まあけど帰って、まあ2万3000帰ってきたから7万7000円負けか。俺だから7万7000プラス、俺15万負けてるもう。競馬で。やば！競馬で15万負けてる。1回目3万、2回目5万。で、今回7万7000。けどまだ取り返せるな。けどとある男の子がさ、平田くんが競馬面白そうにやってたんで、今回から僕もかけましたって言った男の子かな。DM 送ってきて。ほんだらなんかもう、学生でお金ないんかな。500円とかそのなんかスクショ、競馬サイトのスクショ送ってきて、で掛け額総額3000円、払い戻し7000円とかで、ちょっとでも勝てましたみたいな送ってきて、俺勝ったやつに嫉妬して、そんな額で面白いのって送ったよ俺。ほんまに嫌味な感じで、そんな額で面白いのって送ったら、そうですよね、次からもっと頑張りますって俺ちょっと沼に引きずり込んだかもしれない、あの子。最低だな。いや違う、あのちょっと、いや勝ったんだったらもっとかけとったらもっと勝てとんのにと思って。そう、お前そんなんで喜んだったらおえんだよおめえ。ちょっとそうですよね、確かに僕も、まあ、当たるんだったらもっとかけとけばよかったですみたいなこと書いとったから、次ちょっと1万円、徐々にエスカレートしていくかもしれん、ジャギみてえに。